私はTMP 訓練というのをさせていただいています。県民会の皆さんもたくさんの方が DMP 訓練、TMP 訓練を終了していただいておりますが、その TMP 訓練のですね、聖典っていうのがあるんですね。それ3つあります。聖典は3つありまして、1つは TMP シート、昔は TMP の前は DMP シートと言っています。それが1つ。2つ目が言霊、3つ目が皆様に勉強していただいています論語なんですね。で、論語はこの TMP 訓練の論理的な根拠になっています。ですから TMP の理論はですね、神道、仏教、そして論語、最近の哲学、キリスト教、そういうものを混ぜたものが TMP 訓練の論理的な根拠になっています。論語については今皆様お勉強していただいていますからお分かりだと思うんですが、論語は日本人の骨格、いわゆる徳川幕府が日本を幸せにするために、日本中幸せにするためにということで、この論語を普及させたわけですね。その普及させた中で、明治の初めにそれを産業経済国際交流の中で論語のことを言われた方がどなたでしょう？どなたですか？あ、それか名前言うんですね僕焼肉がいいですとか、それはですね、渋沢栄一という人なんです。渋沢栄一さんっていう人はもともと武士だったんですけど、ヨーロッパに行って幕末にですね、ヨーロッパに行って向こうのことを勉強してきて帰ってきてから言い出されたことが、右手にそろばん、左手に論語、こう言われたんですね。右手にそろばん、左手に論語で、それは産業経済の世界ですから、数字というものを置いて成り立たないんですね。成り立つためにはそろばんができなくて、だから数字は大切ですよ、技能技術は大切ですよというのが右手にそろばんという意味だろうと思います。左手に論語っていうのは、渋沢さんはヨーロッパを見られて、多分資本主義経済の弱点を見抜かれたんだろうと思います。それは利益を追いかけていくと人間がとても空虚になっていく。だから人間的な倫理道徳というものを大切にした数字でなかったら破滅してしまうんだということを感じ取られる。だから右手にそろばん、左手に論語、日本には論語というものがあったからそう言われたんだ。前々からそのことを言われてて、
渋沢さんってどんな人なんだろう、前から思っていました。で、渋沢さんは埼玉県の生まれなんですけど、そこに実家があって資料館があります。そこにはまだ行ってないんですけど、東京の王子というところに渋沢栄一資料記念財団っていうのがあるんですね。そこにこの間行ってきました。そこに行ってきて、すごい人がいてくれたんだなというふうに思います。それは私たちに資本主義経済というものを導入するにあたってですね、資本を集めて仕事をしなければいけないということで、株式会社というものを500作っておられるんですね、会社。その中の一番初めが銀行です。だから日本中の銀行の大元は渋沢さんが作られた銀行、それを元にですね、いろんな人が渋沢さんの知恵を借り、渋沢さんが手助けをして、日本中の銀行はそれでできています。その他大きな会社で今残っている会社のほとんどは渋沢さんが創業された会社なんですね。500あります。それだけにとどまらず国際交流という点においてすごく貢献なさってるんですね。日本という国を世界に知ってもらわなければいけない、そのための国際交流をすごくされています。そのことは資料財団の資料を見に行ってみてびっくり私も改めてしました。その論語をですね、私たちは経済人ですから、産業人ですから、この論語を学ぶにあたって右手にそろばん、すなわち技術、知能、数字、それを大切にするんだけど、それを生かすためには倫理道徳を中心とした心の働きが大切ですよということで今論語を学んでいます。これが一つなんですね。この TMP の聖典の一つなんですね。もう一つ TMP シートというものがあります。これは何かと言いますと、私は日本人の2500年の英知を結集したのが TMP シートだと思います。TMP の前に DMP というのがあって、それは豊村先生という人がなさってたんですね。豊村先生が DMP シートを編纂された時は、この多分術次第7ページ107ページを開けてください。この第1章、ここを皆さんと大きな声で読みたいと思います。はい。死のだまく述べてつくらず信じて古を好む密かに我が同胞に帰す。はい、ありがとうございます。孔子先生がおっしゃいました。自分は何も新しいものを作ったんではない。今までの先輩たちがしてこられた古のこと、正しいこと、良いこと、美しいことを信じて、そしてそれを好んで実践して皆さんに伝えてきたんだということを言っておられますね。多分豊村先生はこのお考えで DMP シートを編纂されたんだと思います。すなわち日本人の英知の2500年の歴史をですね、自分が作ったんではないのです。私たちの祖先が残してくれた英知を結集しようということで DMP シートを作られたと思います。20年前に豊村先生から DMP を引き継ぐときに先生がおっしゃいました。岡田さん、あんたがするならばこのシートを編纂し直しなさいということで言われました。そして編纂し直して今 TMP シートというものになっていますね。それから20年経ちましたので、やっぱり新たに編纂しなければいけないと思いまして、この8月21日から23日までの間、長崎で2泊3日で合宿をして編纂のための勉強会を行いました。それに
経営会さんからですね、倉田課長さん、それから重田さん、それから志村さんのご3人が参加していただきましたので、たまたま幸い参加された倉田さんがおられますので、その一端の報告をお願いいたします。もちろん。はい。お願いします。お願いします。今回8月の21日から23日まで2泊3日で長崎の県民の森という場所で、TMC と改定の勉強会に参加してまいりました。今回のテーマは不益流行ということで、残さないといけないもの、大切にしないといけないものは残し、そして流行、時代の流れに沿って変えていくべきところは変えていくというところがテーマに、大胆に TMC を改定しなさいという、課題のもと TMC を改定してまいりました。で、実際に参加したメンバーとしましては、県民会から3名、そして長崎の懇親会から約延べ10名程度の方がいらっしゃり、都城から2名です、鹿児島から2名というところで、延べ30名近くの方で、勉強会を行ってまいりました。で、各項目ごとに班編成を行って、第6版にまで編成され、で、各項目を紐解いていく、言葉の意味も含めて、これはなぜこういう意味だったんだろうか、先人の方たちはどうしてこういう言葉を使ったんだろうかということを紐解いてまいりました。一例としましては、私たちは犠牲のもとに成り立っているという言葉がございます。この言葉はなぜ犠牲なのか、いやそうじゃないんじゃないかと、皆様のおかげだとか、皆さんの、支え合ってとか、そういう言葉はいいんじゃないかという言葉が出てまいりました。しかし長崎懇親会の方がおっしゃった言葉で一番印象に残ってますが、この犠牲というのは現在ではなく戦時中のことを考えたら、たくさんの軍人さんが、渡航で亡くなったりとか、そういったことを考えると、これは今までの日本の歴史を考えると犠牲でいいんじゃないだろうかというような深い言葉で、考えてまいりました。実際その考え方を聞いたときには、なんとなくレベルが高いんだろうかと、私なんかが考えていたこととは次元が全く違うと。TMC とはここまで深い先人の方々の言葉で、思いが縮まっている聖典なんだというふうに非常に、自分を再度考えさせられた勉強会でした。実際には改訂という部分だったんですけども、改訂までは至らず、言葉の意味を紐解いていく解明という程度で終わってしまったんじゃないかというふうに考えております。TMC とこれを1回読むだけ見るだけではやはり心の底から理解することができず実践できないと思います。先ほど僕がマネージャーが行動規範を常に見ると、そして警戒して迷う時にはこれを見るというふうにおっしゃってました。TMC の改定なんですけども、この行動規範を常に持っておく、各事業者理念もあると思いますけど、理念をしっかりと理解して紐解いていく、そういったことが日々研鑽していくことが必要じゃないかというふうに実感した次第です。以上で私からの報告を終了させています。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。多分参加された人は言葉の持つ意味、深さ、言葉の素晴らしさ、そういうことに出会われたと思います。例えばですね、今私たち今日これで
読んでいますと、260ページ。第10章、ここまた皆さんにちょっとお願いいたします。はい。ある人、下の問う、死野田マーク、刑人なり、死生を問う、野田マーク、彼とや、漢中を問う、野田マーク、この人や、博士の米流300を奪うも、阻止を食らい、弱いを欲するまで延々長生き。はい、ありがとうございます。漢中という人は博士の米に村を300を奪ったんですね。だから本当だったら恨みやら縁起恨み事が多いんですけれども、300を奪うも阻止を食らい弱いを欲するまで恨み事は一切恨みところはなかったと、こう言っているわけですね。ここで今の言葉に直すとですね、粗末な食事をして死ぬまで恨み事はなかったと、こういう表現になると思います。それをですね、弱いを欲するまでと、こういう表現になってるんですね。弱い、なんでこの歯を持って弱いとするか、それはご存知の通り、私たちは食べ物が食べれなくなったらなくなります。だから私たちは歯がなくなったらもう弱るんですね、体は。だから歯は自分の命そのものだということだと思います。それを含んで弱いを欲するまで、すなわち歯がなくなるまでというのは、なくなるまでという意味だろう。そのような表現方法がこの中には使ってあるんですね、各文字が。だから文字の素晴らしさ、そして深さというものを論語でも分かりますし、 TUP シートの中ではですね、開口という言葉が使ってあったんですね。そしたら、開口という字は難しいから出会いでいいんじゃないですかという討論がされたんですね。それはユダヤの哲学者マルチン・プーハーが、開口は神の恩寵であるということを言ってるんですね。それを出会いでいいんじゃないですかってこうなったんです。出会いというのは今日浜崎さんに出会ったとかですね、割と軽い意味なんですね。ところが開口っていうのは巡り合いという意味を含んでいるんですね。巡り合いだから魂の出会い、それを開口と言います。だから開口は神の恩寵である、神が私たちに与えてくれた賜物である、そういう意味がこの開口という言葉にあるんですね。ところがそれが難しい言葉だから出会いでいいんじゃないですかっていう提案が出てきたんですけど、出会いでしてしまうと、マルチン・プーハーが言った開口は神の恩寵である、神からの贈り物であるっていうことはもう意味がなくなってしまうんですね。そのように言葉の素晴らしさ、それから使っている人の心までも読めるようにならなくてはいけないなということをみんなが感じた次第です。だから言葉そのものを選ばなくてはいけないし、言葉と言葉の間、行間を読めるようなところを持ってくると、もっと豊かになるんじゃないかな。本を読むにしても、人とお話しするにしてもですね、やっぱり言葉を選んで、そして言うことによってその人がどうしてこの言葉を使ったのか、そしてそのこと文と文の間にあるその人の心までも
読めるようにならなくてはいけないなということを皆さんが感じていただいたのが今回の TMP のシートの改訂の勉強会の大きな成果であったろうというふうに思います。3つ目、言霊。言霊っていうのはこの今のことに関連してですね、言葉には魂があるんだよというのが日本の考え方なんですね。言葉には魂があるんだよ。私は心がありますけども、良い心も悪い心もよこしまな心も腹立つ心もいろんな心があると思うんですね。もういろいろあります。しかしその真ん中ははい、ありがとうございます。良心だろうと思います。だから良心から発した言葉、真心から発した言葉はおそらく神にも届くし、人の良心にも届くと思います。そういう意味で言葉というのは本当に磨いて、自分の良心から発する言葉、真心から発する言葉、それは神にも届くし人にも届くし、そういうものを私は言霊だと思っています。で、ここでいう言霊とは、私たちの TMP 訓練を受けた人たちが訓練の中で学んだこと、そしてその後の実生活で体験したこと、そのようなことを全部言葉に出してくださいというお願いをしました。それで全国からわずか1ヶ月の間だったんですけど、200の言葉が集まってきました。それを31までに絞ってまとめてですね、出したのがこの言霊というカレンダー、日めくりカレンダーになっています。で、この11日目は見覚えのある字だと思いますけども、理事長さんが書かれた字です。この時にこれを書かれた理事長さんの文を本部長さんが代わりに書いていただいていますけども、私の人生の総決算なんだということを言われています。それがありがとうということで力強く書いていただいています。そのようにお一人一人がですね、自分の人生を支える言葉として集まった言葉を日めくりにしたのがこの言霊というカレンダーなんですね。この3つはですね、私は TMP の聖典バイブルだと思っています。ですからこれをいつもそばに置いて、これを見比べながら自分の行動をどうしていくかということを考えていただければありがたいなというふうに思います。私たちは言葉で考えます。考えるというけど、なんで考えるのかというと、言葉では考えてるんですね。ですから言葉を磨かなくてはいけない、言葉を選ばなくてはいけないんです。ですからどうぞ素晴らしい言葉を知っていただきたいし、書いてある言葉のこの論語の言葉の意味をさらに深く学んでいって、素晴らしい言葉を使っていっていただきたいと思います。せっかく私たちには言葉というものを与えられています。鳥も犬も猫も言葉を与えられてないんですね。鳴き声だけなんですね。私たち人間だけです、言葉を与えられている。どうぞその言葉を大切に磨いていって豊かな人生を送ってください。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。